はい、どうも、カベアンでございます。今回はですね、毎度恒例のね、企画にはなってますが、今回もね、ワールドトリガーの感想動画ということでね、やっていきたいかなというふうに思います。ネタバレは少ししてしまうかもしれませんが、全体的なことを別にね、すべて暴露するってわけではないんでね、ちょっと僕がね、気になったところとかを、そういったところをピックアップしてね、話していこうかなというふうに思います。今回が第167話ということでね、タイトルが鈴なり第一にということで、大体このタイトルになってるっていうことは、このチームが活躍するのかなっていうような回ではあるんですけども、今回のランク戦スタートっていうところがね、あらすじで大体そういうふうなことになってて、本当スタートしたばっかりなんで選曲というところはほとんどね動くことはなかったっていう印象ではあったんですが、やっぱり一番触れておかないといけないのは最終コマのね、村上公の、あの黒い焦げつっていうのがね、これをねこういう風に終わらせるっていうのも本当週刊少年ジャンプそれだけにとどまらず週刊マガジンとかサンデーとかもそうですけども、やっぱ次どうなるんだろうっていう風に期待を込めてられるようなね、ちょっと期待を膨らませる最終コマっていう風な感じなんでね、そういったところコマだけ見ても、どうなのかなと思いながら、その前のね、解説の犬飼のセリフとかでも、鈴なり第一の新戦術が発動するぞみたいなことを言ってるから、そういう風に煽ってるっていう部分とやっぱ重なってくるところがあるんで、焦点は鈴なりに当たってるんですけど、でもやっぱそういう風にちょっとね、煽らせるって言い方はちょっとね、あんまりよろしくないかなと思うんですけど、そこら辺でね、やっぱどういう風な、期待を込められるのかっていうのも、シーンだけじゃなくて、やっぱりね、そういう風に言葉一つ乗るだけでもね、まだまだね、期待を膨らませる要素として、で、大きく変わってくるのかなと思ったんですよね。ランク戦見てもね、お分かりの通り、やっぱり解説っていうのをね、混ぜ込みながら、その局面というのを描いていくっていうのが、ワールドトリガーのね、ランク戦のない、醍醐味みたいになっているとは思うんで、新戦術って言ってるから、もしかしたら一人だけじゃないのかなっていうのもね、いろいろ可能性を膨らませてくれるっていうのも、やっぱりね、この最後のところはやっぱりね、みんなね、本当に読んでる人は、やっぱ次のことをいろいろ想像したくなるようなところだったんじゃないかなというふうに思うんですよね。オペレーターへの嫌がらせっていうのが、やっぱその一つね、機能しなくなると、全体に影響してくるんかなっていうのも、そういうちょっとね、危険性というか、ヒヤヒヤさせられる部分っていうのも、もちろん玉駒目線でも、思わされる部分でもありましたし、意味のない行動とは言ってるんですよね、内容の方でも。でもやっぱりそれがちょっと気になってしまうっていうのが、神経質な人も絶対オペレーターの中にもいると思うし、やっぱりその全体を唯一見れるポジションの中で、一つの変化っていうところを、より敏感にならんといけんっていうのも、それもね、やっぱ必要なところかなと思えるんですよね。しかも今回においては、相手が3チームもいるっていうのも、敵もそうだし、味方もね、それぞれの位置も把握しておかないといけないから、そこら辺もやっぱりね、力量とかも、ほんとバックアームつけてなくとも、相手がね、すごい腕の、隊員とかやったら、なるべくね、一人一人とね、ぶつからないように誘導するっていうのもあるし、もちろん仲間たちを合流させるっていうのも、オペレーターの指示っていうのがほとんどそれっていうのもあるから、オペレーターへの攻撃っていうところも、それもそれでね、ほんとね、やっぱりちょっと、脇役っていうか、補佐っていうイメージもね、あんまりね、そのオペレーターに向かっても正しくはないんかなって、っていうのが、ここら辺でも、僕自身は結構ね、やっぱオペレーターへの重要性もね、強く感じる部分もあったってところなんですよね。今回、玉駒に関しても、オサムが基本はやっぱり単独で、戦うってことになると、めちゃくちゃ不利だから、常にバックアームをつけて、自分の仕事を全うするって形にはなってたんですけど、今回ちょっとね、同じくバックアームをつけて、奥寺と勝ち合ってしまうっていうのが、偶然でしかないけど、ここで当たってしまうっていうのも、すごくピンチな状況に落ちるっていうのも、これもね、実はオペレーターのしおりちゃんが、見せてしまったっていう風な目線になってたんですよ。よくよく考えてみれば、やっぱりね、一番ね、仕事を上達して、充実な仕事っぷりを発揮したのって、しおりちゃんとしか言いようがなかったと思うし、キュースが一人増えたってことによって、一人のね、やっぱそういったところの目も、また光らせていかないといけないっていうのが、
いや、なんかやっぱりね、もう本当、今回もね、4チームっていうのもあるし、またね、ヒュース1人増えたっていうのもあるから、やっぱオペレーターの仕事もね、まあ尋常じゃない量やなっていうのも、そういったところをね、ちょっと見るだけでもね、感じる部分があったんですよね。ここら辺でちょっとね、まあ、オペレーターを、ちょっと目次、もう僕もね、もう改めて再認識させられた部分だと思いますが、まあ、こういう風にね、やっぱはっきり見せてくる方が、やっぱりね、まあ、本当、ストレートに読者にも伝わるっていうのがね、まあ、そういう風な感じは、まあ、見て取れたんじゃないかなと思うんですよね。そんなにね、めちゃくちゃ重要ってわけでもないけど、まあ、あとは、ユーマとかね、あるいは影浦とかが、まあ、そのショッピングモールに向かおうっていうところではあったんですよ。まあ、おそらく戦場がそこになるって分かってたから、みんながそこに集まってるって分かってたから、まあ、もちろんショッピングモールに行くのは当たり前なんですけど、屋外から、ショッピングモールに、ね、向かうって瞬間がね、まあ、普通シンプルにね、めちゃくちゃかっこいいと思ったんですよ。いや、なんかユーマに関してはもうグラスホッパーをね、まあ、コンって行きながらね、行くってシーンもあれば、まあ、影浦に関してはもうマンティスっていうね、スコーピオンを2つ重ねて、まあ、ムチのように使うっていうような、まあ、影浦考案のね、まあ、技っていう風になってますけど、まあ、それをね、もう、フックみたいな形で、壁にパンってつけてね、そこにね、向かって、もう、シュルシュシュルってね、向かっていくっていうのも、なんかそれもアクロバティックなかっこよさっていうのもね、僕自身はね、なんか、少ないコマっていうか、一コマぐらいでしかないですけど、キャラクターたちの、まあ、使いこなしさっていうところからね、なんとなく脅威を感じる部分もあったんだと思うんですよね。まあ、ユーマもまあ、クラスホッパー使ってね、まあ結構ね、まあ、時間は経っているとはいえ、やっぱりね、こういう使い方っていうところ一つだけ見ても、なんかやっぱりその上級者なんじゃないかなっていうのもね、まあ、グラスホッパーだけ見ても思わされる部分でもあったし、やっぱり考案者だけの影裏に関してもですね、まあなんか予想以上にかっこよかったっていうか、まあ、スコーピオンはいろいろ形状変えられるっていうの分かってたけど、やっぱフック状にしても変えられるんだっていうのは、そういうアイデアとしてもね、すごく面白かったと思うんですよね。元から上級者って分かってたっていうか、まあそういう風に、ね、見えてる二人だっていうのは分かったんですけども、やっぱなんかこういう何気ない動きでも、まあほんとね、なんかなんとなくすげえなと思わされるっていうのも、まあ本格的なバトルにもね、繋がってくるんだと思うんで、まあこういう地味なかっこよさっていうかね、地味にすげえなと思わせる部分も、まあ今後も上級者というかやっぱりね、強いキャラクターによっては、まあ多くね、見られることなんじゃないかなというふうに思うんですよね。やっぱり何度も言いますがね、ブランクは僕は感じないですね。もういつも通りのランク戦っていうのが、まあいつも通りで十分な、まあ本当いつも通りのことをやるのが本当に難しい作品かなと思うぐらいなんで、まあそれをね、こんだけね、すんなりやってのけるっていうのも、まあ本当にね、まあ2年間休んでらっしゃったんかなっていうふうにね、思わされるのも、まあ間違いないと思うんですよね。特にファンが読めば、そういうふうに感じるのもね、まあ必然かなというふうに思うんでね、まあ本当今回は始まったばっかりの触りではありますが、それでもね、まあ山というか、まあちょっと気になるようなところをね、まあはっきりと見せるところもあれば、ちょっとね、地味に、あれちょっとこれどうなのかなっていうところもね、やっぱ見られる部分も多いんで、それをね、濃縮された1話っていうのが、まあなかなか充実しているのは間違いないかなと思えるんでね、まあ次回もものすごく楽しみかなと思いますし、スクエアに行ったらちょっと間が空くんで、まあワールドトリガーの感想動画もね、結構間が空いてしまうっていうのもあるんですけども、まあ何かしらの形でね、まあ感想動画、ほんとずっとやっていこうかなと思いますが、まあネタバレ込みってね、元ワールドトリガー復活っていうところもね、まあ、そういうおめでたいような、出来事にちなんで、もっとね、いろいろワールドトリガーをね、宣伝していこうかなというふうに思います。本日もご視聴誠にありがとうございました。チャンネル登録、高評価、ツイッターのフォローの方もどうぞよろしくお願いいたします。それでは、バーイ。